今回はよいしょ、こちらのスーパーコーヒーメーカー光るパワードバイハリオ、こちらをレビューさせていただきたいと思います。高橋優太の動画で、こちらのコーヒーメーカーなんですけれども、今回レビュー依頼ということでハリオさんの方からお声掛けいただきまして送っていただいたものになります。ただまあレビューするにあたってこういう内容を盛り込んでほしいとかっていう指示は一切いただいておりませんし、まあ、金銭的なものも特に受け取っておりませんので、その点一応触れておきたいと思います。こちらのコーヒーメーカー、すでにいろんな YouTuber の方が取り上げておりますので、改めてですね、普通に紹介、まあ、レビューしてもしょうがないかなということで、まあ、僕らしく、まあ、ちょっとオタクっぽい内容で、はい、今回も行かせていただけたらと思います。まあ、こちらのコーヒーメーカー、まあ、スーパーコーヒーメーカーと僕最初言いましたけど、何がスーパーかと言いますと、まずですね、こちら、まあ、これ一般的なコーヒーメーカーですね。このコーヒーメーカー、まあ、普通にですね、まあ、粉セットしてお水セットして電源入れれば、まあ、注凍されてお湯注いでくれてコーヒーができますよっていうものなんですけれども、まあ、いくつかやっぱり制約があるんですよね。まあ、何かっていうと、この構造的にこのお水のタンク、このお水のタンクからこのお水を熱するユニットの方にお水が入って、でここでお水が吸熱されて、でここの、まあ、温度差ですね、圧力差でこう温まったお湯をここからこうペッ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 ってこう吐き出すような構造になっております。まあ、なので構造的にはものすごくシンプルで、そういった意味ではいいんですけれども、どうしてもですね、やっぱりその温度制御、細かな温度制御っていうのは基本できません。であとはこのお湯のこう吐き出し方ですよね、っていうのも結構勢いよくバシャッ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 って出てくるんですよ。で結果的にどうなるかっていうと、やっぱり細かな味作りっていうのはこう難しいなというふうに、まあこれ結構使ったんですけど感じました。まあ、普通に使うとどうしてもこう味が重ためになっちゃうっていうんですかね、っていうので、こうマイルドなこうまろやかなコーヒーを入れるのがちょっと苦手なコーヒー器具なのかなっていうふうに個人的には感じてるんですけれども、で対してこの光るについては、まあ、先ほど触れたような温度調整ができない、でそのお湯の注ぎ方っていうのも結構乱暴っていうところですね、っていう問題を克服しております。これ結構すごくて、構造的にちょっとエスプレッソマシンに近いものを感じております。何かというと、温度設定がまずこれできます。80度から96度の間で1度単位で、まあ、スマホアプリの方からですね、調整できるんですけれども、この温度調整をできるようにするためにということで、ここにボイラーを積んでおります。まあ、ここに電気ケトルみたいなのがまず入ってるわけですね。でまあ、例えば90度で抽出したい、90度のお湯を注いでほしいってなったら、まあ、設定するとここのボイラーで90度のお湯をまず作ります。でじゃあその90度のお湯をここに送り出さなきゃいけないっていうんで、まあ、ポンプを積んでるんですよね、でポンプがぐーって回って、でピッてここから細かくお湯が出せるようになってる。でポンプを使ってるので、まあ、お湯の細かな制御もできますし、でさらにスマホアプリの方から例えば 100ml 注いで30秒待ってもう 100ml 注いでみたいな設定ができるんですけれども、まあ、その 100ml じゃあお湯を送り出したっていうのをどう検知すればいいかっていうところですよね。まあ、ポンプが回ってお湯が送り出されると、ここのボイラーのこの水のタンクの下にですね、なんかスケールが入っているらしいです。重さが検知できるスケールがここに入っていて、でここにスケールが入ってると何ができるかっていうと、まあ、お湯を送り出したらその分ここが軽くなるわけですよね、吐き出された分で軽くなったっていうことで、そのどれだけお湯を出したかっていうのをこのスケールで測って、そこからお湯のを出して止めてっていうその量っていうのをセンシングしているとということで、ボイラーポンプでどれだけお水を送り出したかっていうのを測るためのスケールで、さらにですね、まあ、スマホアプリの方からコントロールできますから、まあ、Bluetooth 通信もできてっていうことで、まあ、いろんなテクノロジーが詰まったコーヒーメーカーとなっております。いやー、なんか本当よく作ったっていうなかなかね、これ、まあ、多分すごいコスト高いですよね、これ。
でさらにまあ、ギミックっぽい感じなんですけど、ここに LED ライトがついておりまして、まあ、コーヒーメーカーってどういう風に使いたいかっていうと、基本的にお水入れて、でコーヒーの粉とサーバーセットして電源入れて放置っていう使い方がメインになると思うんですよね。まあ、要は付きっきりでコーヒー抽出するのが、まあ、ちょっとその手間だからこういうコーヒーメーカーがあるっていう風に思ってるんですけど、でそうなってくるとコーヒーメーカーって何かやりながら、まあ、これでコーヒー入れてもらうっていうような使い方になると思うんですけど、でこの LED で結構派手にですね、その状況が分かるようになってるっていうことで、遠目でもですね、パッと見今どういう状況かっていうのが分かるようになってます。まあ、今ボイラーでお湯を沸かしています。で今お湯を注いでいます。で注ぎ終わりましたっていうのが遠目でもパッと見でこう分かるっていう、そういう工夫が入っております。でさらにもう一個テクノロジーを言うと、まあ、ここに、まあ、お水 のどれだけ入ってるかっていうラインがあるんですけれども、でこのお水の量っていうのもセンシングされております。まあ、基本的な使い方としては2杯分3杯分4杯分っていうプログラムが最初からこれ入ってるんですけれども、そのプログラムを回すときに必要なお水の量っていうのがあるわけですよね。まあ、2杯分だったらこれぐらい、3杯分だったらこれぐらい。でそのお水が足りなければ最後まで乾燥できないわけじゃないですか。まあ、なのでちゃんとお水が入ってるかっていうのをここにモジュールが入っていて、そこを見てくれてると。でお水が足りなければもうちょっとお水入れてくださいっていうエラーが出るようになっています。でさらにですね、こうお水入れすぎて沸かすと今度はボコボコいっちゃって危ないですよっていう危険性も出てくるので、お水が入りすぎてるときはお水入りすぎてますよっていうエラーも出るようになっています。まあいろいろ本当に賢いというか、いろいろな仕組みが入った、コーヒーメーカーっていうことで、まあ、スーパーコーヒーメーカーということで最初に述べさせていただきました。まあ、そういったテクノロジーが入っていることによって、まあ、もちろん温度調整もできますから、まあ、深入りのコーヒーを入れたいな、まあ、ちょっとぬくめのお湯でマイルドに入れたいなってやったら、まあ、85度のお湯で入れるとか、で浅入りのコーヒーちょっとパシッとした味にしたいなっていう時は、まあ、95度に温度を上げて抽出するとか、であとはこのお湯の注ぎ方なんですけれども、まあ、何回に分けて注ぐかっていうのと、で1回あたり何ミリリットルの、ちょっとややこしいんですけど、何ミリリットル のお湯を出すかっていうのと、でさらにそのお湯の出し方の勢いっていうのも調整することができるようになってます。100ミリリットルのお湯を勢いよく出す、で優しく出すっていうことですよね。でそのお湯の勢いに関してはレベル1からレベル10まで10段階 そのお湯の勢いっていうのを選べるようになっています。まあ、なので本当に自分でプログラムしようと思ったら、かなりこだわった抽出が、まあ、このコーヒーメーカーとできちゃいますよって、プログラムしてこっちの方でやってくれますよっていう形になっています。で実際のところっていうことで、先ほどですね、こちらの2杯分の抽出のプログラム、プリセットされているものですね、でコーヒーを入れてみたんですけれども、まあ、最初に冒頭に申し上げたコーヒーメーカーを使うとこう味が重たくなりがちっていうのを触れましたけれども、全然そういうことはなくて、普通に軽やかなコーヒーを楽しむことができました。ということでこのコーヒーメーカーについてガーってこう話しましたけれども、あとちょっとこの動画の中で2つのことをやりたいと思っていて、1つ目は、まあ、これでちょっといろいろですね試して調べ物をしてみたので、その内容の共有ですね。で2つ目はちょっと自分でですねハンドドリップでいつものような感じで抽出してみて、でその抽出内容をですね、このヒカルくんにですねプログラミングしてみて、まあ、似たような味が出せるかっていう実験をですねしてみたいと思っております。じゃあまず一つ目の調べ物の共有ですけれども、まあ、実際これですねプログラムがいくつか最初から入ってるんですけれども、そのプログラムがどういうものか、どういう挙動になってるかっていうのを調べてみたっていうことと、であとは自分で 100ml のお湯を出す、30秒待つ、もう一回 100ml のお湯を出すとかっていうような、まあ、設定ができるわけですけれども、ちゃんとそのどの程度の精度でお湯が出てくるかっていうのを調べてみました。まあ、そのあたりのですねちょっとデータ、まあ、自分で調べた内容なんで、そこまでちょっと目視でやってるとこもあるので、参考情報程度にとどめていただけたらと思うんですけど、まず最初プリセットの方に関しては SML と3つのプログラムが入っています。
で SML っていうのが、まあ、S が2杯分 M が3杯分 L が4杯分の抽出ができるっていうものですね。で SML で中等量お湯を注ぐ量ですねっていうのは基本的に決まっておりまして 290ml、440ml、580ml という感じの設定になってます。で1杯あたり 9g のコーヒー豆を使うっていう想定になっているようで S の時は基本的に 18g で M の時は 27g で L の時は 36g 程度ということで想定して作ったプログラムのようです。で1杯あたりの出来上がり量、まあ、コーヒーの量ですねっていうのが大体 125ml 程度と。でさらにこのスマホアプリを使うことでそのSML ですね2杯3杯4杯っていうプログラムとは別にさらに焙煎度を選択することができるようになってます。なので深入り2杯分のプログラム例えば3杯分の中入りのプログラムっていうことで、まあ、選べるようになってるんですけれども、まあ、それぞれですねプログラムを実際に動かしてみて観察してみたところ、まあ、入りが浅いほど味をこうバシッとしっかり出すような設定になっているようです。具体的に申し上げますと例えば温度であれば浅入りであれば93度設定になるんですけど深入りだと89度と、まあ、4度こう下がるような設定になっていてで注ぐ回数に関しても浅入り中入り深入りでだんだんこう注ぐ回数が少なくなっていくような設定になっていてで出てくるお湯の勢いっていうのも入り加減が深くなるほど、まあ、優しくなっていくっていう、まあ、そんなプリセットになっているようです。ということで、まあ、自分でプログラムを作らなくても最初から入っているプログラムで、それなりにですね味の違いっていうのを楽しむことができるようにもなっています。はい、じゃあ次これちょっとめちゃくちゃごちゃごちゃに書いてるんですけれども 100ml ずつ出すっていう設定にしてじゃあ実際に 100ml ぴったり出てくるかっていうのを確認してみました。でお湯の勢いに関しても先ほど触れたようにレベル1からレベル10までですね10段階で変えられるのでそのお湯の勢いも変えながらですねレベルごとに3回ずつ、やってみてで測ってどうかっていうのが、まあ、結果としてこれなんですけれども、まあ、それなりに破れる100ぴったり毎回出てくるかっていうとそんな感じ、まあ、そこまでちょっと望んじゃいけないってことだと思うんですけども100毎回ぴったり出てくるっていう感じじゃなくて、まあ、100前後で、まあ、ばらついて、まあ、大体100ミリぐらい出てくるっていうような挙動でしたね。なので、まあ、集中せずになんとなくこうぼーっと人間がこう注いでるよりも、まあ、正確だけれどもこうめちゃめちゃそのお湯を注ぐ時に集中してる人間よりかはばらついてる、まあ、そんな感じかなと思います。まあ、なのでもう少し申し上げると毎回同じプログラム、まあ、同じ粉量でですね同じコーヒーでやればだいたい同じ味になるんじゃないかなってことは期待できるレベルの精度じゃないかなと思います。まあ、何回も連続して同じコーヒー使って抽出してじゃあ1回目2回目3回目4回目っていうのを並べて飲み比べたらなんかほんのちょっと違うかもっていうのがまあ起こり得そうな、はい、そんな精度具合かなと思いますね。であとはそのレベル1からレベル10までまあ、それぞれどのぐらいのお湯の勢いで出てくるかっていうのも、まあ、これもちょっとスケールとあとはそのスマホのタイマー使って今始まった今止まったっていうのを測ってっていうんで、まあ、目視が絡んでるんで簡易的な計測にはなるんですけども、まあ、レベル1からレベル10ごとに、まあ、大体レベル1が1秒間あたり 3.5 ミリお湯が出てくるとしたとして、まあ、そこから大体レベルを上げるごとに1秒あたり1ミリリットルお湯の量が増えるっていうイメージの挙動かなと思いました。でレベル10になると、まあ、12.3 ミリですね秒間 12.3 ミリってことで結構勢いよくピャーっとお湯が出てきます。レベル1だと、まあ、3.5 ミリ程度っていうことで、まあ、3分の1とちょっとしたぐらいの勢いですかねっていうことで結構優しくお湯が出てくるっていう感じになります。ということで、まあ、これどこまで使いこなせるかっていうのはあるんですけれども、まあ、かなり細かくですねお湯が出てくる勢いっていうのもコントロールできるようになってます。だいたい正しく出てくるっていうことで話しましたけれどもじゃあ実際どんなもんかっていうのもですねマシン回してみますので皆さんにご覧いただけたらと思います。まず溜めてるときはこういうふうにオレンジ色に光るようになってます。で温まったのでお湯が出てきました。
で今2杯分のプログラムでやってるので290ml のお湯が落ちてくるはずです。確認してみましょう。はい、292.83ml ですね。まあだいたい来てますよね。じゃあちょっともう一回やってみましょう。ちなみにお湯の出方はこんな感じです。中東口に5つの穴が開いていて、で5つの穴からこう分散される形でお湯がこう落ちてくるような形になっています。下から見るとこんな感じです。はい、出てきたお湯の量が 293.23 ってことで、まあ、これもまあ大体誤差レベルですよね。もう一回ダメ押しいってみましょう。293.7、 まあ目標の 290ml にほぼほぼ近い形でお湯が出てきました。あとは温度調整できるっていうことでご紹介しましたので、実際にどれだけ温度が変わるかっていうのをご覧いただきたいと思います。今ですね、スマホの方からレシピを送りまして、80度のお湯が出てくるように設定しました。まあ、この温度計については多少誤差がある可能性があることをあらかじめご了承いただけたらと思います。で今お湯が出てますけど、はい、ということで79度ぐらいですよね。なので、まあ、ほぼほぼ80度ですよね。まあ、一般的なそのお湯の温度よりも低い温度のお湯が出てきたっていうのがご覧いただけたかと思います。じゃ次90度でいきます。うん、まあ、ほぼほぼ90度ですよね。はい、じゃあ最後に96度設定ですね。一番高い温度でもやってみます。はい、96度設定どうでしょうか。熱い熱い手が熱い。95度ぐらいですかね。95度でマックス設定にすると、だいたいまあこの温度計でですけど95度のお湯が出てくることが確認いただけたかと思います。ということで、まあ80度から96度まで幅広く温度設定もこんな感じでできるので、まあそういった意味で一般的にまあお湯の温度は高い方が改めてですけど味が強く出てくるっていうのが、まあ、コーヒーの原則としてありますので、それだけまあ幅広く味作りができるということが言えるかと思います。はい、ということでこちらのヒカルくんの性能について触れてきました。まあ、スーパーコーヒーマシンということで、まあ、いろいろな工夫が入っているわけですけれども、まあ、ただやっぱり最終的には味ですよね。いくら精度が良さげでも味が伴ってこないと意味がないっていうこと で味なんですけれども、やっぱり比較対象があった方が分かりやすいっていうことで、まず最初に僕がいつも通りハンドドリップでコーヒーを入れます。でそのお湯の注ぎ方に近いプログラムをこちらの光くんに入れてあげて、でコーヒーを入れてもらって、で飲み比べしてみてどんな感じかっていうのを見ていきたいと思います。はい、抽出終わりました。こちらが僕が抽出した時のお湯の注ぎ方なんですけれども、これ以前紹介したディフルイドっていう、はい、スケールのアプリで撮ったものです。まあちょっとですね、なだらかにこう落ちてたりするので再現がなかなか難しいかもしれませんが、これに近い形をちょっとプログラムしてみたいと思います。はい、できました。こんなもんですかね。まあ、12g の粉に対して 200ml のお湯を注ぐということで、まあ、1杯分のドリップですね。まあ、今度は校内用でヒカルくんにドリップをしてもらいたいと思います。はい、じゃあ作ったプログラムでお願いします。始まりましたね。はい、ドリップが終わりました。どうでしょうか。お湯の量自体は13ミリぐらい、少しオーバーしてますね。はい、ということで抽出が完了いたしましたので飲み比べをしてみましょう。じゃあまず僕がドリップしたコーヒーからいただきます。まあ自分がやってるんで、まあいつもの味っていう感じですよね。はい、まあ自分好みの抽出になってるって感じです。はい、じゃあ続いて、まあ、ちなみにコーヒーは中入りぐらいですかね。中入りのグアテマラ、はい、を飲んでおります。
じゃあ、ヒカルくんに入れてもらったコーヒー。うん。なるほど。違うっすね。違うな。うん。まあ、同じコーヒー豆で、同じ挽き目で、同じ粉量なので、基本的な味は、もちろん共通してるんですけど、ヒカルくんの方が味がもうちょい優しい感じですね。まあ、お湯の量が最終的に設定した量よりもちょっと多かったので、まあ、その影響がまず考えられますよね。あとはお湯の勢いですかね。もうちょっと強めに注いであげても、注ぐ設定にしてあげてもよかったかもしれないです。ヒカルくんの方は観察してると、やっぱ注ぐ勢いがですね、まあ、ポットから注ぐ時と比べて穴がこう5つに分散されてるっていうのがあると思うんですけども、ちょっとですね、勢いが弱いように見えました。まあ、ペースは近かったと思うんですけど、お湯の力っていうんですかね、落ちてくる時の力があんまり強くなくて、まあ、粉がちょっとこう下の方に沈みがちだったので、もうちょいお湯の勢いを強めに調整してあげると、より人が入れた、うん、人がポットで入れた味に近くなるのかな。まあ、ただ冒頭で申し上げたような、コーヒーメーカーで入れた時のような、まあ、ちょっと独特な味の重たさ、まあ、僕が個人的に感じてる味ではあるんですけどっていうのはなく、軽やかで美味しいコーヒーになってるかなというふうに思います。あとは味をもう少し逆に強めに出したいのであれば、まだまだその調整できる幅があるので、まあ、例えばお湯の温度を今僕が抽出した時に合わせて92度にしましたけれども、まあ、その温度を96度まで上げる幅がまだあるので、まあ、そこで調整するとか、あとはお湯の勢いについても、一番強くてレベル6ですかねを使ったんですけれども、まだレベル7、8、9、10と勢いよくこうバーって注げる余力もまだまだあるので、まあそういった形で調整していくと、より好みの味に個人的には、はい、近づけられるのかななんていうふうに思いました。じゃああとは最後に、まあここまでですね、このヒカルくんの魅力っていうのを中心に話してきましたけれども、ちょっとここ直してほしいなっていう個人的な要望を述べますと、まずこのアプリですね、はい、ヒカルくんのスマホアプリなんですけれども、これペアリングしないと中全く開けない仕様になってるんですよ。つまりどういうことかっていうと、電源を入れて、でスマホアプリを立ち上げてペアリングして、ようやく中のアプリを開くことができるっていうような、そんな流れになってます。じゃあ例えばその電車の中で家帰ったら、じゃあちょっとこのやり方で抽出してみようかなと思ってプログラムをしたいなと思っても、それはできないんですよね。必ずマシンの前でやらないとプログラムが組めないし、プログラムの内容を見ることができないっていう仕様に、まあ、とにかく今はなってるので、まあ、そこはね、ペアリングしなくても開けるようにしてほしいなっていうのが一つですね。で、あとはお湯の精度がもっと上がればいいですけど、多分それをやるのはちょっと技術的になかなか難しいところがあるんだろうなというふうに理解しております。まあ、なんでそこは受け入れるとして、で、あとはS モードですね、2杯取りのモードで深入りをやると、なんかちょっとこうバグ、これ多分治ると思うんですけど、100ミリだけお湯が出て終了するっていう挙動になってしまっているので、まあ、まだ正式リリース前のやつなんで、そういうのもあると思うんですけど、まあ、そこもちょっと直していただきたいなっていう、まあ、ソフトで直せる部分だと思います。あと最後にもう一つ言うとここのお湯の水系ですねが入ってるって述べましたけれども、ここがですね、めちゃめちゃ判定がシビアなんですよ。マックスっていう線があるんですけど、ここちょっとでも超えると、お湯が入りすぎです、お水が入りすぎですって言って、まあ、止まっちゃうんですね。で、この L モード、まあ、4杯取りのモードを回そうとすると、結構ですね、このマックスギリギリのとこまで、お湯を入れてあげないと、今度は、お湯が足りませんっつって、こう、エラーになっちゃうんですよね。なので本当にですね、このマックスのとこギリギリになるようにうまいことお水を入れてあげないと、この L モードっていうのが動かないので、もうちょいここの判定をですね、マックスのところの判定を甘くしてほしいですね。
なので、あの4杯一気に抽出したいっていう方、まあそういう用途でこのヒカルくんを検討したいっていう方はちょっと要注意ですね、うん、お水をセットするときにやたら神経使わないと使えないっていうのがあるので、あとごめんなさい、あともう一つ、これはもうデザインなんですけど、サイズがやっぱちょっと大きいです、まあこういうもんだって思うしかないんですけれども、じゃ例えば僕が昔住んでたような 1K ですよね、 1K の部屋に、まあ、これ置くかっつって、もうキッチンがやっぱりそんな大きくないので、じゃあこれどこに置くよっていう話になっちゃうと思います。まあそれなりにやっぱりスペースがあるところじゃないとこのヒカルくんを置くのは厳しいかなと思いますね。ここのですね、正直ここ自体でもう機能的には成立してるので、ここの部分をパサッと切ってもらえばもうちょいコンパクトになるんですけどね。まあただこのやっぱ円形っていうところにこだわってたんでしょうね、パッと見で状態がわかるっていうデザインに、まあ、こだわってこうなってると思うので、そこはもうどうしよう、まあこういうもんなんですけども、ここで切っても、まあいいや、はいというのはちょっと思ったりもしました。はい、ということでこちらのヒカルくんのレビューですね、以上となります。であとこのヒカルくんなんですけれども、今クラファンをやっておりまして、僕がこの動画を出した後、あと1週間ほどですね、あのそのクラファンの期限がありますので、まあもし気になりましたらぜひぜひチェックしてみていただけたらと思います。それでは最後までご視聴いただきましてどうもありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。高橋優太でございました。では。